はい、どうも店長です。今回の動画はですね、お料理の紹介動画を撮っていきたいと思います。今ダンダンではですね、テイクアウトやっていたり、オードブルをやっていたり、あとは、こちらのフリーダイニングというデリバリーの方もやっております。で、このデリバリーとテイクアウトでお出ししているパスタの一つ、そう、トマトとモッツァレラチーズのパスタ、こちらをご紹介していこうと思います。で、ご紹介、どういうふうにご紹介かっていうと、まあ実際、お店ではどのように作ってるかっていうのを、こう作っている最中のこう映像を撮って、まあこういうふうに作っていますよっていうのをご紹介できたらなと思います。それでは早速トマトとモッツァレラチーズのパスタ作っていきたいと思います。はい、まずは使う食材からご紹介しておきます。まあもちろんパスタですね。パスタとモッツァレラチーズとトマトソースと、あと仕上げ用の粉チーズとエクストラバージンオリーブオイルとパセリ、こちらを使ってトマトソースの、トマトとモッツァレラチーズのパスタが作られております。さて、それでは早速作っていきたいと思います。まずはパスタ湯を先に入れて、こちらを沸かしていきます。そしてパスタ湯がふつふつしてきたら、ここにトマトソースを投入していきます。で、このトマトソースももちろんお店で自家製で作っています。まあ今日はね、そこの部分は取ってないんですけれども、トマトソースの作り方は別の動画で上がってますので、よかったらそちらをちょっとご覧になってみてください。お店で作ってるのも動画で上げてるのもほとんど同じ作り方で作ってるので、ぜひ参考にしてみてください。そして全体的に温まってきたら、一旦ここで味見をして、味を整えています。お店で作ってるトマトソースはダンダンの場合は完全にトマトソースの味を決めないで、このパスタを作る段階で調整できるように塩分をちょっと控えめに作ってる。なのでこの毎回こうパスタを作るときに塩味を整えてます。まあ、これはねお店によって変わるんですけど、完全に味をしっかり決めてもう和えるだけっていうお店もあったりするので、まあ一概にどっちが正しいっていうのはないんですけど、お店によって違いますっていう感じですね。で、味が決まったらあとはもうパスタと和えていくので、ここで一旦火は止めて待ってます。はい、ではパスタが茹で上がったのでソースの中に加えて和えていきます。まずはトマトソースとパスタを和えまして、そしてここにモッツァレラチーズを入れます。そしてモッツァレラチーズを入れたら、和えながらチーズを溶かしていきます。で、ここで、あまりにもこうソースが詰まっちゃってる場合はパスタ湯をちょっと入れて調整していきます。そして最終的な味見ですね。ここで味が決まっていたら、今度はもう容器に入れていくところなんですけれども、最後にエクストラバージンオリーブオイルで最後の香り付けですね。香り付けをして、ここから容器に、盛り付けていきます。そしてこのプラスチック容器にしたら、ここに粉チーズをかけて、最後に仕上げのパセリですね。パセリを振ってこんな感じでお届けします。はい、いかがでしたでしょうか。トマトとモッツァレラチーズのパスタのご紹介でした。こちらはですね、テイクアウトのメニューでもお出ししてますし、Uber Eats のフリーダイニングという、
店名の Uber Eats の方でも、ご注文ができますので、ぜひ気になった方は一度ご注文してみてください。で、Uber Eats とテイクアウトの情報はあの下の動画説明欄のところに URL 貼っておきますので、ぜひご覧になってみてください。で、今後ですね、他にもあのメニューたくさんあるので、一個一個こう動画を撮って紹介していこうかなと思いますので、ぜひその動画も楽しみにしておいてください。それでは今回の動画は、紹介動画ということで、この辺で終わりたいと思います。また次の動画で会いましょう。ボンアペティ。